どうもこんにちは、漫画家のカッピーです。左引きの電話を書いております。今日は、今中目黒駅からビンさん、あの AK5 作ってくれてるビンさんに向かってるんですけど、 AK5 の新しいプロダクトが出ます。で、今回ねコラボなんですよ。結構面白いコラボになってるので、あのぜひ紹介したいなと思ってるんですけど、ちょっと道すがらの最近の近況というか、連載がもうすぐ終わるじゃないですか、あのジャンププラスの方が。で、まあ、そうなるとその何でしょうね、いきなり終わればいいんですけど、まあ、ずっと最終章って言ってたし、一応最終回みたいな感じで、残りはエピローグっていう感じで、もうなんかあからさまにもう終わるというのを周知してしまったがゆえに、なんか結構そのお仕事が、まあ、ありがたいことなんですけど、結構あの一気に切ってて、暇になると嫌だなと思って、なんかあのいつもより引き受ける割合が高くて、まあどうせ暇になるしやろうみたいな、あじゃあそれもやりますこれもやりますって言ってたら、今ちょっとすごいことになってて、スケジュールが、後悔してます。まあ今年はあの新しい漫画ですね、その宇宙の企画とか、まあちょっと新連載はね、そのなんかやるかどうかは決まってないものも含めると、ちょっといくつか今話があって、まあちょっとさすがにね全部は無理なんで、あのちょっと考えると思うんですけど、まああとスピリッツの方ですね、15分の少女たちがもうすぐあの単行本になるので、それはあのぜひ楽しみにしててほしいなと思って、あの左引きのエレンの20巻と一緒に、あの15分の少女たちの1巻2巻両方出ます。なのであの3巻同時に出すという、いや3巻同時に出すって別に原作者だから余裕だろうと思ってたんですけど、結構それはそれできつかったので、あんまり本を一気に出すもんではないなと思ってます。あの僕デビューの時があの SNS ポリスとおしゃいげソムリエおしゃこっていう2作品をあの別の出版社なんですけど発売日揃えてもらって、あの2冊同時諸女作みたいな感じで、はい、あのちょっと今すごい下ネタを言いそうになったんでちょっとやめましたけど、あのそういうあの無茶をしたんですけど、まあね同時に出すとあの別々の出版社でもなんかあの一応その時はあの協力体制をしてくれたりするんで、あのまああの多分ね編集さんの苦労は増えると思うんですけど、あの作家としてはありがたいことなんで、あの良かったなと思ってます。宇宙ロケット開発 Web2 の方もあの着々とあの取材を終えて、今あのネーム作り入ってるんですけど、今だいたい4話ぐらいまで、できてて、まああの結構手応えがあるというか、あの私個人的にも好きな内容になってるので、楽しみです。NFT アート今あのオークションで、販売をしております。でそちらもあのぜひあのまああのちょっとね、NFT アートを買ったことない方も多いだろうし、そのまあ自分には関係ないかなって思う人が多いと思うんですけど、漫画としてといったら大げさかもしれないですけど、まあ少なくとも私個人としてはあの、新しいチャレンジなので、まああのうまくいくのかどうなのか含めて、見守っていただけると嬉しいなと思ってます。そんなこんなで、はい、着きましたので、どんなコラボアイテムか見せてもらいたいと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。阿久津さんです。はい、今日のコラボはあの、はい、私が好きなスニーカー絡みということで、まあ、じゃあスニーカーといえばカッピさんというくらいの、はい、今回は別注ということですよね。はい、スニーカーと思いきやスニーカー本体ではない、ここですね。スニーカーの今でいう、こうシューレースを変えた、まあ、アタッチメントでオリジナルスニーカーに変化できるっていうパーツですね。めっちゃかっけえ。これがあのシーランさんっていうブランドさんで、まあ一つ一つ手作りでオーダーメイド的な形で作ってるブランドさんなんですけど、手作りなんだ。とうとうこれが AK5 ラインとして、めっちゃかっこいい。であれですよね、別注内容としては AK5 らしく、うん、本来ここがファスナーがあのシルバーだったりが基本なんですけど、AK5 といえばってことで全部黒に、ね、オールブラックですね。
いや、いいっすよね。うん。で、ファスナーの種類も、本来使ってる普通の YKK のものではなくて、まあ、YKK の中の最上級と言われてる、エクセラっていうラインの、まあ一番なんか滑りも良くて、はいはいはい。本当に高級ファスナーなんですね。今、ちょっと開けただけでもなんか、あ、ちょっと気持ちいいなと思って。うん。ちょっと片手なんであれですけど。これを開けまして、確かに楽っすよ。あ、よかった、サイズ付けるわ。やった。あ、気持ちいい。いいですね。なるほどね。まあもう読者の方には言うまでもないと思うんですけど、まああの、スーパースターを履いてるのは朝倉光一で、こっちのコンバース履いてるのは山岸エレンなんで、まあ2人をイメージしてるという。ですね、はい、そして中にポンプがいいですね。これだからコンバースの、オールスター用のなんですもんね。そうです、もうそこそれ専用ですね。はいはいはい。だからあの、1個買って何のスニーカーにも付けられるわけではないので、あのそこは注意してほしいですけど。あ、なんか全然雰囲気変わりますね。うん、ここついてるだけでなんか本当にハイブランドのカスタム品みたいな感じ。そうですね、最近やっぱスニーカーってカスタムもすごい流行ってますもん ね、 カスタム、まあだから有名なカスタムの人がやるとそれだけであの、まあ、価値が上がるって言ったらあれだけど、その定価より高くやったりされたり、うん、でもなんか結構普通はなんかハードル高いですもんね、カスタム。そうですね、どこに持ってきゃいいのかとかも分からないし、うん、あと一回カスタムしたら戻せなくなるっていうのが、うん、あの多分気になる方。ソール変えたりするカスタムは結構あの難易度高いと思うんだけど、はいはいはい、こういうあのシューレースにつけるっていうだけだったら、あのもうまあ、あの気が向いたらまた戻せばいいしっていう気軽なカスタム。あ、マジでいいっすね。あの最初なんかあの革選んでファスナー選んでオールブラックでって、もともとあるそのシーランさんのアイテムって結構存在感あるから、うん、あの遠目から見てもなんか、あ、何それっていう感じするじゃないですか。オールブラックにすることで逆にちょっとそれ損なわれちゃうんじゃないかって心配したんですけど、全然そんなことないですね。むしろすごいモダンでかっこいいっすね。これインラインでもやればいい。でもインラインでやられたらダメなんだ。この別注の意味がね。めっちゃいいっすよ。うん、で、ここにロゴ入れるんですよね。AK5 のロゴ。そうです。今、あの、ちょうど制作していただいてる最中で、はい、ポップアップのタイミングにはちゃんとそれがお目見えできるという状態になってます。はい、ポップアップでこれを販売するということですね。そういうことですね。はい。ポップアップいつからでしたっけ？4月の29日から。あ、もうすぐだ。はい。そこではまあエアフォースとかそういったものにつけれるシーランさんのインラインも一緒に販売ご覧もできるっていう状態になってます。僕もね、あのちゃんと現物見たことなくて、あのシーランさんはもちろん知ってるんですけど、はい、現物を見たことなくて楽しみ。合いますね、きなりにこの色に合いますね、ちゃんとですね。そう、なんか最初ね、こっちボディがこういうイメージだから、うん、まあもちろん黒のコンバースでもいいんだけど、うん、まあエレンは白履いてる、白というかきなり履いてるんで、うん、だからここ白でもいいかなって話してたんだけど、うん、でも全然黒でコントラストあって、いや、すごいですよ。ポイントあるスニーカーになってますね、うん、もうすでに。あ、すげえわ。カッピーさんのあのご依頼で2種類の革が今回用意してるんですよね。で、はい、結局決めたのはこちらの脂肪感のあるエルメス調の高級レザー、うん、はい、ハイブランドのレザーですよね。そうですね。こちらともともとこのスムースタイプと両方わざわざ作っていただいたんですが、あ、そっか、こっちがスムーズで、こっちがシボで、あの、ね、で、こっちが採用されたんですね。はい、そうです、そうです。で、こっちが本当です。ちょうど光で、うん、これぐらいがいいです。シボ感出てますね、はい。出てます。オールブラックタイプの、あの、オールスターやスーパースターっていうタイプで合わせてもむちゃくちゃかっこいいと思うんで。うん、確かに。ね。それってオールスターとスーパースターって両方スターがつくじゃないですか。はい。それってなんか、その、まあ、すべてのあの、天才になれなかった人たちへの話じゃないですか。うん、だけど、
そのスターになれる可能性みたいな意味でこれ選んだんですか？まあ、シンプルに朝倉光一はそのあの年代のあの感じの男の子が履いてるスニーカーっつったら僕の中ではスタン・スミスかスーパースターだったんですよね。なるほど。で、まあ、どっちかなって考えた時に最初スタン・スミスで行こうかなと思ったんですけど、まあ、そこは名前で、でもスーパースターって名前だからなんかいいよねとか、なんかそのちょっとああいうそのなんかクリエイター業界に憧れてる男の子だから、ラン DMC の、スーパースターのエピソードとか多分どっかで耳かじってなんかそれをドヤ顔で人で喋ってそうだなとかはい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 、いろいろなんかそのカルチャーのエピソードが多いのはこっちスーパースターだと思うんで、それでああの子はスーパースター履いてそうだなと思ってっていうのが朝倉光一で、なるほど。エレオはもうシンプルに美大生コンバース率、わかります。コンバースに絵の具飛んでるっていうのがもう多い。なんか笑っちゃったのが、美大受験のアトリエ買ってたんですけど、アトリエの外でこう外で弁当食ってた時に中から美大生こう出てくるじゃないですか。はいはい、4人連続コンバースとか、あまたコンバース、またコンバース、またコンバースコンバースこの店みたいな、ここコンバースみたいな感じでコンバースしか出てこないみたいなとか見たりしてたんで、なんかもちろんその、まあ、コンバースそのファッションアイテムなんだけど、自分なりのファッション好きなのが別にある人はその多分違う系統になるんだけど、ほっといたらコンバースに流れていくっていう美大生あるあるがあって、でエレンは自分ではなんかあんまりそのファッションのその特筆した傾向なさそうだから、まあほっといたらコンバースになるかなって。ああ、確かにキャラクター像としてはそうですね、そこでなんかあそっち行ったみたいな靴は履かない気がして、美大生の王道コンバースを、ははは、なるほど、謎が解けました。でその時に両方ともスターついてると思って、なおさらいいなと思って、だからこれはなんかあるなと思って、最後の最終回でもその二人の靴をアップで使ったりとかして、あのシーンはそうですよね、伝説的な。嬉しいですね。なんか最初ね、なんか別注だしその、あんまりご負担かけてもあれだなと思ったから、なんかどれか一足と思ったんだけど、両方やらせてもらえてすごい嬉しいです。多分あのブランドとしても他ブランドとコラボするの多分初だと思うんで。あ、そうなんだ。はい、いやシーランマジで今注目ですよね。そうですね、おすすめです。これだから受注販売、そうですね、オーダーいただいてから2週間から3週間いただいて、はい、お手元にお届けっていう形ですね。まあ大体現物見なくても AY っていう人はオンラインでも、そうですね、オンラインでも受注可能になってます。まあね、ちょっとそっちの方がね、まあ遠方の人でどうしても欲しいって人が手にできないっていうのももったいないんで、まあ幸いその自分の靴につけるっていうアイテムだから、特にそのサイズ感とか悩まないと思うし、めちゃくちゃいいです。いや、めちゃくちゃいいですね。なんかありがとうございます。思わぬそのシーランさんとコラボしませんかっていうのは阿久津さんが繋いでくださったので、なんかいや、もう単純にね、スニーカー系のブランドってなった時にパッて浮かんだのはやっぱカッピーさんだったんで、スニーカーといえばで、それでここやらないってすごいもったいないなっていうのと、 AK5 の新作もお待ちになってる方も結構多いと思うんで、ちょうどこれはすごい面白い企画になるんじゃないかなと思って。嬉しい、ありがとうございます。はい、コラボお待ちしてます。なんか AK5 とコラボしたかったら、ビンに連絡してください。はい、担当させていただきます。ありがとうございます。はい。